お天気チェック。梅雨前線って実は動かない方が危険なんです。雨を降らせる前線だから動いた方が危険そうですよね。でも実は逆なんです。同じ場所に停滞すると雨雲の通り道になって大雨をもたらすことがあります。てててん。知らないと危ない梅雨前線。本編で解説しています。